はい、こんばんは、西田製作所です。今回はマーシャル1987、リーシューのモデルです。こちらですね、90年代に出回っていた5881仕様のもの、こちらを EL34 にコンバージョン。そしてですね、カスケード接続、ボリュームの、インプット、ノーマルの方のインプットから、ハイトレブルの方のインプットに直列で接続するカスケード接続。これをスイッチで切り替えられるようになっています。それの取り付けと、あと、マスターボリュームを取り付けています。今、カスケードなしでリンクさせた状態で、ノーマルチャンネルが、だいたいボリューム6、ハイトレブルがボリューム6、トレブル、ミドル、バス、プレゼンスすべてこの状態です。マスターボリュームは、4ぐらいです。ギターはグレコのレスポールです。こんな感じですね。じゃあちょっと今度はカスケード接続にしてみたいと思います。カスケード接続は、インプットの2の背側に、ギターつないでください。あとはつながないようにして、で、そしてノーマルチャンネルのノブをポチッと引っ張ります。で、この状態でゲインかなり上がります。このような感じになります。ご清聴ありがとうございました。